ところで。やっと追いつきましたね。くそ、カルダス省に着く前に追いつけなかったか。どうやら主力部隊は撤退したようですね。ここは小娘だけでも捕らえてデートに連れて行くしかありませんね。どうやら今回は同じ意見のようだな。ではモーガン君、行くぞ。キャッキャーなかなかやるではないか。